電車に今日もまた乗ってしまった。いつものようにいつも通りに会える日は深刻なほど限られているのに、ちょっとだけ話しただけで満たされちゃったんだ。家に着いて押し寄せる後悔、自悪思考、チャンスはあった、確かにあった。なのにまた君に番号を聞けなかった。また会える日があるから後に回してしまった。勇気がなくて人ともに悔しがってちょっとだけ落ち着いたら、話した内容を思い返しもらえる。その言葉僕にくれた表情一つで僕の世界に花は咲き渡る。ベイベーベイベー、昨晩布団で決意したいざ君を目の前にしたらなぜか言えない。また今日も番号を聞けなかった。またねと言ってさよなら。今日も可愛かったな、こんな具合であげた。また今度って君がいなくなってから後悔しても遅いのに、絶対に辛いのにまた君に番号を聞けなかった。話すだけで汗が出た。目を合わせられないくらい君が愛しくて、彼氏とかはいるのかな、休みは何してるのかな、僕をどう思ってるかな、聞きたいことだらけ。080の方からどこもから英雄かな、待ち受けは美輪さんかな。君を知りたくて君を知りたくて、君の番号を入れるためだけに僕の赤外線受信部あるんだ。裏の何気ないことなどを電話で話したり、道にためこの写真を撮って可愛いと濡れ合ったりして、少しずつ君の知り、少しずつ君との距離を縮めていけ。そしていつかゆくゆくはそう、いやしかしそれには、そのためには大好きな君に番号を聞かなくてはならない。それがどれだけ怖いことかお分かりいただけるであろうか。もし断られたら僕はもう死んでしまい